MNSPATV。 おはようございます。嵐の大野さとしです。毎週金曜日はいただいたメッセージにお答えしていきます。まずはじめは水木さんから。おーちゃん、私は食べ物関係で麺類が大好きです。普段は食べるのが遅い私ですが、麺類の時だけは誰よりも早いんです。なぜなら麺を噛まないで飲み込んでしまうから。噛んじゃうと喉に麺が通ったっていう感触がなくて嫌なんです。おーちゃんならわかりますかね。やっぱり食べ物はちゃんと噛んでから食べなきゃダメですよね。食べなきゃいけないですよ、ちゃんと噛んで。すごいね、もう即行くじゃん。それ早いよ。つうかそんなことできんだ。吸ってる時にもう喉にもう行っちゃってんの。つうか熱くないのそうめんならなんか頑張ればできそうな気がするけど。いや、これ噛んだ方がいいと思いますよ。ちょっと芋びっくりだよ。お、直かいや、すごいね。噛んでもうまいよ。うん、噛んでいこう。うん、さあ続いてダーリーさんから。おはようございます。私はトラックドライバーをしていて、毎朝サトシ君の声を聞いてにやけながら運転しています。女性ドライバーの方ですね、これね。すごいな。ところで一つ質問があります。私は家で一人で袋入りのインスタントラーメンを作って食べるときにお皿を使うのが面倒だし、洗い物が増えるのが嫌で、ラーメンを作るのに使った鍋と菜箸でそのまま直に食べてしまうのですが、こんな女性をサトシ君はどう思いますか。ちなみにつゆを飲むとき鍋で唇をやけどします。サトシ君はやったことありますか。あります。最近はやんなくなったけどね。うん、いや確かにね、楽だし、そっちの方がうまいんだよね。ちょっと屋台感覚なのか、なんつうのか。まあ綺麗に盛り付けるのももちろんうまいんだけど、鍋のまま食ってる俺面白くないみたいなとこもあるんだよね。確かに洗い物も減るし、うん、まあこれはで分かる、やけどすんだよね、うん、あっちそれもうまいみたいな。そう、いいと思いますよ。だって別に人前でやるわけじゃないんですか、うん、一人でやってる分には。しかもかっこいい。ちなみにね、ダーリーさんはちゃんと麺を噛んでるのかな。まあこれはやけどするぐらいだから直でいけないよ、ね、多分喉やけどしちゃうからね。まあこのやり方は僕は賛成です。麺はちゃんと噛んで食べましょう。続いてナオさんから。サトシ君おはようございます。サトシ君はベルトカチャカチャを知っていますが、男性がズボンを履くときやワイシャツを入れ直すときにベルトを外す仕草のことです。私はその仕草とカチャカチャ鳴る音に燃えます。ぜひサトシ君にも電波を通じてベルトカチャカチャしてほしいです。よろしくお願いします。いやさ、これカチャカチャベルトは知ってんだけどさ、これ鳴るのかな。ベルト知ってますよ。ほらこれか、これね。あんまりなりづらいね、今日の。で、ちょっと、ワイシャツ出てきちゃったな。ちょっと入れ直すか。よし。こんなやんねえか。燃えたかな？燃えたね。じゃあ続いて、ケイちゃんから。おばちゃんおはようございます。毎朝楽しく聞かせてもらっています。私は明太子が大好きなので、この間明太子のテーマパークに行ってきました。そこでスケトウダラの鳴き声を聞いてきたんです。ブーブーで低い声でした、威嚇したりすると鳴くらしいです。おーちゃんは釣りの時に魚の鳴き声を聞いたことがありますか。ありますよ。結構何回も言ってますけど、サバはねウイって言うんですよ。これ本当にサバ、もう一回いきますか。サバは細かく言うとサバを釣って針を外す瞬間にういって言う、ういって言うんです。いやこれ本当なんだけどね、誰も信じてくれないんだよね。あのね、50匹ぐらい釣れた時があって、1人48匹ぐらい言ったよ。本当なんだってマジでさ、なんで信じてくれないかな。本当なんだって、あの場にいてほしかったよ。
その時は本当にそうだった。もう誰も信じてないな、分かってる。じゃあこれちょっと募集しないかい。これもう本当信じてないから、今までサバを釣って針を抜く瞬間にういって言うんですよ。これを聞いたことがある人募集します。ねえ、これはちょっと楽しみだな。これいっぱいいたらもう信じてもらえるでしょう。よろしくお願いしますね。募集します。ということで、毎週金曜日はいただいたメッセージにお答えしていきます。メールでお待ちしています。メールアドレスは嵐@fmyokohama.co.jp です。たくさんのメッセージお待ちしています。ではまた来週、大野さんたちでした。